皆さんこんにちは。茶道焚き火スト流師範坊太です。今日は焚き火スト流のやり方について、皆さんにぜひ見ていただきたいと思います。ではご覧ください。まずはじめに行うのは薪を集めることです。今日は時間の都合上こちらで先に集めております。それでは着火の準備に取り掛かりましょう。まずは燃えやすい杉の葉っぱ、枯葉などを準備しセットします。今日はこのチャークロスという布を炭化させたものを用いて展開していきます。火の粉が落ちるとですね、このように赤くなりますので、小枝をくべていきます。ある程度火が起こってきましたら、少しずつ太めの薪など入れていきます。それでは火がだいぶ起きてきましたので、お湯を沸かします。それではお湯を沸かしている間にですね、抹茶の方をこちらのミルで吸っていきたいと思います。その前にですね、ちょっと水につけて先を柔らかくしておきましょう。この中に見えますかね、茶葉が入っています。それでは粉にしていきます。
このようにきれいに粉になってます。準備が整いましたら、あとはゆっくり焚き火を楽しみつつお湯が沸くのをお待ちください。沸騰しましたので、少し脇に置いてですね、温度を下げていきたいと思います。その間に準備を進めていきましょう。まずは先ほど粉にしたこの抹茶をですね、茶杓 2,3 杯程度入れていきます。そしてですね、まずは水で少しだけ溶いておきます。こうやって先に水で少し粉を溶かしておくとダマになりにくいということで、焚き火スト流ではこういうやり方をしております。このようにほぼ溶けてますね。それでは先ほど沸かしたお湯を注いでいきます。それではいきます。左右に動かしながら上下に上下に M の字を書くようにとよく言いますね。このようにきれいに泡が立ちました。これで完成です。あとは焚き火を楽しみつつゆっくりとお過ごしください。これが焚き火スト流のやり方になります。いかがだったでしょうか。それでは皆さん